罠。てってって。よいしょ。よいしょ。せーの。せーの。パイーン。ご主人、たぬきうどんの由来をご存知ですか？天ぷらの種抜きだからとか、具が少なくたぬきに化かされているようだとか、諸説ありますが、実は理由は不明だそうです。つまり、たぬきってよくわからないということです。そんな理由で納得できるか！どうしてこうなった？なぜ3匹同時に罠にかかる？鶴の恩知らず。俗、フェイク、かっこかい。少女寺の庭は、月夜だ、みんな出てこいこいこい。恋愛心理。ご主人、吊り橋効果という言葉をご存知ですか？まあなんとなく。不安や恐怖を感じている時の出会いは、恋愛感情を持ちやすくなるという効果です。春さん、前、この胸の高鳴りは吊り橋効果、それともイケメンゴリラだから？単純にゴリラだからだと思います。そういえば近くにサファリパーク跡が。大丈夫です、すごく道を譲ってくれてます。ゴリラ優しい。失礼します。ちなみに距離が縮まると単純に心の距離も縮まることを近接の法則と言いましてですね。好き、ピタッ。ご主人ダメだ、ハルさん言葉が通じん。やはり言語の壁は大きいですか。未知との遭遇は？え、嘘、ミステリーサークルって手作業なの？ミステリーサークルではなく、普通に畑仕事をしているそうです。いやー、定年後の田舎暮らしが私らの夢でしてね。本当にこんな辺境の星に来てよかったわ。これ、今この畑で採れたんですが、いい出来でしょ？思いっきり外来種持ち込んでんじゃねえよ。田舎に泊まろう。いやー、なんかすいません、泊めてもらう上に夕食まで。いやいや、ゆっくりしていってくださいよ。ねえ母さん。何しろ今夜はごちそうですからね。今日はとてもいい肉が手に入ったからね。え、何の肉かって？それはね、松阪牛じゃよ。ずいぶんレトロな形っすね。確かアダムスキー型 UFO でしたっけ？いやー、今時の若い娘さんでも知っとりましたか。お恥ずかしながら私、クラシックモデルに目がなくてね。そんな古いものよせって言ってるんですけどね。燃費も悪いし、環境にもね。悪いんすか？いや、何、ちょっと排気がね。まあ、旧車なんてそんなもんすよね。田舎に泊まろう。2良いところですね。そうだね、いいご夫婦ですし、このままずっとここにいたいね。もうぜひぜひずっとここにいてくださいよ。ハルさんの寝るところはうちのポチと一緒でいいかしら？ポチ、まさかあのチュパカブラですか？別に噛んだりしませんよ。チ、あの子がいつも吸うのは牛だけだから大丈夫よ。いやー、お恥ずかしながら私、珍しい希少動物に目がなくてね。カッパ、ビッグフット、ネッシー、ツチノコ、イエティ、モクエルムメンベ、みんなたまりませんな。この人ったら最後には剥製にしないと気が済まないらしくて。大丈夫だハルさん、ユーマに比べたら柴犬なんて全然珍しくもないさ。お忘れでしょうが、今やご主人は超希少種なのですよ。最後の一人です。夜中にこっそり出発するぞ。